ど、どうしよう。こんなに大勢の患者さん、見たことない。鎌田先生もお休みなのに。私が勤める田舎の小さな診療所に、いつもではありえない大勢の患者さんが運ばれてきていた。近くのトンネルで火災が発生したらしい。火災の影響で事故も起きているらしく、患者の数は想像以上だ。いつもは腰が痛いと世間話をしに来るご老人ばかりの診療所は、今や地獄絵図のような惨状だった。私は一人で何とか奮闘するも、看護師一人の力ではどうにもならない。すると、私の肩をポンと叩いてくる人物がいた。落ち着いてください、相原さん。そう、こんな状況を打破できる人物が、こんなに近くにいることを、その時の私は全く知らなかったのである。私の名前は相原楓。とある田舎の診療所で看護師をしている29歳だ。診療所は医師の鎌田先生と看護師の私で全てを賄っている。大変といえば大変ではあるが、忙しいとか難しいという意味ではない。やってくるのはおじいちゃんおばあちゃんばかりで、腰が痛いとか膝が痛いといった世間話をしに来るような人ばかりだからだ。耳が遠いので、お会計の金額を伝えるのが大変なのが一番大変だと思う。ちなみに呼び出しても反応してくれないことが多いのだが、顔と名前が一致するぐらい同じ人ばかり来るので、直接呼びに行くのでそこは問題ない。一応、調子に乗って作ったという手術室もあるのだが、使われているのを見たことはない。診療科は内科、小児科となっているが、鎌田先生は何でも見ている。治療はできなくとも他の病院の何科に行けばいいのかを判断するのが田舎の小さな診療所でできる精一杯の仕事であると考えているらしい。ある日、この田舎の小さな診療所に先生が移動してきた。正直なところ、こんな小さな診療所に医師は2人もいらない。以前にも他の医師が移動してきたことがあるのだが、大体は何か不祥事をやらかしたとかいう問題のある先生ばかりで、この診療所は左遷先として使われているらしい。現に移動してきた先生方は、この田舎が嫌になって長くは続かなかった。森川敦です。専門は外科です。ボソボソとされた自己紹介から受けた印象は暗い。今までろくでもない先生ばかりだったので、私は今回もそうだろうと思っていた。特に今回の森川先生は身だしなみがだらしなかった。白衣はシワができてヨレヨレだし、洗濯していないのか、あちこちシミや汚れも目立っていた。もちろん、着ている服も同じような状態だった。そんな森川先生が席を外したときに、鎌田先生と私が話し出す。今回の先生、めちゃくちゃ無口ですね。そうだね。無口な上にすごい暗いし、大丈夫かな。大丈夫じゃないと思いますけど、またいつも通り、すぐ辞めちゃうんじゃないですか？だよね。森川先生、いつまで続きますかね？鎌田先生とそんな会話をして、いつも通りの日常に戻るのだった。ある日、鎌田先生が学会に出るため、いつもなら診療所はお休みにするところなのだが、森川先生が診察するというので、2人で診療所で仕事をしていた。今までの先生たちなら、喜んでお休みする人ばかりだったので、私は不思議な感じがしていた。そんな時、先日も来院した患者さんが今日もまた診察に来ていた。佐藤さんというその患者さんは、この診療所では数少ない壮年の患者さんだったので、私もよく覚えている。野球大会で調子に乗りすぎたのか突き指をしてしまい、症状がひどいので来院したらしい。
先日は鎌田先生が診察したのだが、ただの突き指だろうと、湿布と痛み止めのお薬を処方して終わっていたはずである。ただ、鎌田先生の専門は内科のため、良くならなければ別の病院を受診するようにも勧めていた。佐藤さんは湿布などで様子を見ていたのだが、あまり良くならず、他の病院を受診した方がいいのかと、紹介状をもらいに来たらしい。森川先生は手の症状や鎌田先生の書いたカルテを確認すると、すぐさま私に向かってこう指示した。相原さん、この施設にレントゲンありますよね。はい、ありますけど。すぐ準備をお願いします。私はてっきり適当に見てやり過ごすだろうと思っていたので驚いてしまう。言われた通りに突き指してしまった手のレントゲンを取り、森川先生へと持っていく。レントゲンを確認すると、再び診察室に佐藤さんを呼び、森川先生が説明をする。佐藤さんはよく見ると剥離骨折しています。軽度のためかなりわかりにくいものです。手術までは必要ありませんが、しっかりと固定して治さないとなりません。それと、佐藤さん、レントゲン見た感じ、今までも指を骨折されたことは？今まで3度ほど。なるほど。骨軟化症という病気の可能性もありますね。詳しい血液検査をした方がいいかもしれませんね。レントゲンも見せながら、森川先生は佐藤さんに説明していく。その姿は、患者を救おうという気持ちにあふれた医師のようで、なんだかいつものボソボソと喋る暗い森川先生とはちょっと違う気がしてしまう。説明が終わると、森川先生は私に固定具を持ってくるよう指示をしたのだが、その時の声はいつものボソボソとした声に戻っていた。その日から数日おきに佐藤さんは来院し、レントゲンもたまに取りながら経過観察を行い、今はリハビリを行っている。血液検査の結果、やはり森川先生の言う通り、骨軟化症であることが分かった。鎌田先生も森川先生の診断に驚き、お礼を言っていた。いやー、森川くん、ありがとう。まさか骨軟化症とはね。佐藤さんは1年前にこちらに引っ越してきたようで、今までの骨折歴は特に見ていなかったんだ。本当に助かったよ。いえ。森川先生は控えめに謙遜しつつも少し嬉しさが混じったような表情を浮かべていた。すごいな、森川先生。佐藤さんの一件があった後、森川先生と2人で仕事をするにも安心感が生まれた。そしてしばらくしたある日、この日は天気が悪く世間話をしに来るようなお年寄りもおらず、診療所は静かなものであった。しかし、一本の電話で静かな日常が崩れ去ることとなる。はい、感動診療所です。はい。わかりました。私が電話を受けると、それは救急車に乗る救急隊員からだった。近くのトンネルで火災が発生して多数の負傷者が出ているので、患者を受け入れてほしいとのこと。現在、他の病院がある都会へと通じる道がトンネル火災で通行止めとなり、近くで運べるのはこの診療所しかない状態だ。ドクターヘリも要請しているらしいのだが、最悪なことに悪天候で遅れているらしい。応急処置だけでもお願いしますと言われ、私は覚悟を決めた。私がやるしかないわね。先日に鎌田先生が見抜けなかった怪我を発見したりという一面もあるが、森川先生がどこまで頼りになるのかわからない。鎌田先生も遠出しているため、あのトンネルが使えないと診療所まで来ることはできないだろう。私は自分が頑張らねばと受け入れの準備を始めた。診療所のベッド、部屋をすべて開放し、何人来るかはわからない患者の到着を待つ。救急車の音が遠くから聞こえ、
患者が運び込まれてくる。他にも救急車ではなく乗用車でここまで運ばれてくる人もいた。次々とベッドが埋まり、部屋にすら入りきらない状態となってしまう。私は想像以上に多い患者数と、火災や火傷で煙に巻かれただけの患者を想定していたのだが、火災の影響で事故も多発していたのか、打撲や骨折などの外傷も多く、どこから何の処置をすればいいのかわからなくなってしまう。すみません。こちらの患者さんはどちらに運べば？空いているベッドは、どこもいっぱいで空いてません。夫の出血が止まらないんです。早く見てもらえませんか？とりあえず圧迫してください。こちらも手がいっぱいで。先ほども言われてずっと押さえてます。早く見てよ。それならこっちも早くしてくれ。子供の意識がないんだ。どうにかしてくれ、と押し寄せる患者たちを前に、私は固まってしまう。動かなくてはと思うのだが、何から手をつけたらいいのかがわからない。その時、皆さん、静かにしてください。凛とした声が診療所に響いた。それが、いつもボソボソと話す森川先生の声だと理解するのに、私は時間がかかってしまう。救急隊員の方は患者を待合室の長椅子にお願いします。長椅子が足りなければ床に。患者の皆さんもお待たせして申し訳ありませんが、今は緊急事態です。受付順ではなく、こちらが重症だと判断した患者から処置しますので、今しばらくお待ちください。そして、今度は私に向かって、なだめるような声を発した。相原さんは、まず落ち着いて、一緒に力を合わせる時です。トリアージをまずしましょう。話はそこからです。はい。その後も、森川先生は周囲に指示を出していく。まずは、診療所にあるシーツやタオルを出して、救急隊員の方に渡して、ベッドの代わりに使ってもらおう。その後、手術室の準備をお願いします。俺は患者を軽く見た後で、重症度の高い患者から処置を開始します。すごい、森川先生。どんどんみんなが落ち着きを取り戻してる。森川先生のテキパキとした指示で場の混乱が収まり、私も言われた通りに動く。旦那さんは今すぐ手術で止血しないと危ないです。一旦止血帯できつく止めますが、すぐに手術室へ運びます。お願いします。お子さんはおそらく事故の衝撃などで気を失ったんだと思います。外傷も見当たらず、顔色も良く呼吸も安定しています。今すぐ命の危険があるわけではないので、今しばらくお待ちください。もし状態に変化があれば、すぐに知らせてください。はい、わかりました。お願いします。私が手術室の準備を行う間も、森川先生は素早く診察していく。準備が終わるかどうかというタイミングで、森川先生が重症の患者をストレッチャーに乗せ運び入れる。森川先生自身も術衣に着替えて手指の消毒を行うと、患者さんの処置を始める。患者さんは先ほどの出血がひどかった患者さんだ。森川先生は出血の原因となっている箇所を素早く縫合すると、私に包帯等の処置を任せて他の患者さんへと向かう。森川先生は他にも骨折した患者の手術や一酸化炭素中毒となった患者を素早い判断と処置で次々と対応していく。私は森川先生に指示されたものを持ってきたり、私にもできる処置をお願いされたりと、最初こそ私がやらなくてはと思っていたが、森川先生の後についていくのがやっとだった。そうしているうちにドクターヘリが到着し、重症患者は運ばれていき、なんとか死者を出さずにすべての対応を終えたのだった。患者がいなくなり、静かになった診療所を掃除しながら、私は一緒に掃除している森川先生にお礼を言う。森川先生、ありがとうございます。助かりました。いえ、医師として当然のことをしたまでです。そう答えた森川先生はいつものような
ボソボソとした受け答えをした。なんで森川先生はこんなに優秀なのに診療所に来たんだろう。私は今までの森川先生のことを思い出し、疑問が止まらなかった。確かにボソボソと話していて、心もとないなと思うこともあるけれど、腕は確かなんじゃないか、そう思ったのだ。佐藤さんの件と今回の件もあり、私は森川先生に気になっていた疑問を口にしていた。森川先生はなぜこの診療所に来たのですか？すると森川先生は明らかに嫌そうな顔をしてしまった。すみません。先ほどの手術や的確な処置を見て、こんな田舎の診療所に飛ばされてくるような先生には見えなかったので。それを言うなら、相原さんもですよ。あの量を2人で対応できたんですから。私は単に希望を出さなかったから、誰も希望しない田舎が偶然勤務地になっただけである。ちなみに鎌田先生は、ここが地元で、自ら希望してここにいると聞いたことがあった。俺は、森川先生は一瞬迷ったけれど、ポツポツと話し始めた。都市部の大きな病院で働いていました。これでも少しはできると言われた外科医だったんですけどね。少しはできるだけではなく、天才外科医がいるとの噂は私も聞いたことがある。しかし、名前が同じでも左遷されてくるような無能だと思っていたので、私は違う人物だと勝手に思っていた。ですが、同僚に嫉妬されて、身に覚えのない不正の濡れ衣を着せられて、左遷されてきました。森川先生の話によると、森川先生の書いていた論文が、別の人物の論文を盗んで書かれたものだと言われたらしい。もちろんそんなことは事実無根で、森川先生の実績に基づいて書いたものだった。しかし、同僚の親が病院の重役にいて、その取り巻きも多く、気づけば不正がでっち上げられていたとのこと。ちなみに書いたと言ってきたのは、全く面識のない医師らしい。苦い過去を話す森川先生は、悔しいだろうに、怒りも悲しみもなく、ただ諦めの感情だけがあるように見えた。話を聞いている私の方が理不尽で怒りがこみ上げてくる。森川先生、あなたのような腕を持つ先生は、こんな田舎の小さな診療所にはもったいないです。ここなんて大抵、足腰の痛いおじいちゃんおばあちゃんが湿布薬をもらいに来るところですもの。森川先生は、もっと多くの人を救える病院で働くべきです。ありがとう、相原さん。そう言ってもらえるのは嬉しいけど、でもね。しかも、その身内に重役がいてとか、私的に許せないです。相原さん？私はとうとう怒りが抑えきれなくなって、気がつくと、携帯電話を手に取っていた。ちょっと考えがあるので、私に任せてもらえませんか？怒りに燃える私に驚いた森川先生が、コクコクとうなずくのを見て、私は携帯電話を取り出して、電話をかけるのだった。その後、診療所が休診日の時に、私は森川先生を連れて、都市部の病院を訪れていた。ここは以前、森川先生が勤めていた病院だ。森川先生はというと、神妙な顔つきで黙ったまま、私の後ろについてきていた。相原さん、なんでここに？後で説明します。ついてきてください。病院の中に入り、向かった先は院長室である。院長室には若手の医師が数名と中年の医師が一人待っていた。まだ院長は来ていないようだ。そんな状況で私と森川先生が入ると、若手の医師一人が立ち上がり、森川先生に食ってかかってきた。ああ、森川ちゃん、久しぶりだな。この病院が恋しくなっちゃったの？この人物が、森川先生から聞いていた同僚の中井陽介なのだろう。となると、おそらくは中年の医師が中井の父親で、部長をしていると聞いている。他の若い医師は
取り巻きといったところだろう。他人の実績を盗み取るような奴が何しに来たんだ？しかも女連れで、結婚報告でもすんの？中井の言葉に他の医師も笑い出す。私が何か言おうと口を開くが、それを制したのは森川先生だった。彼女は俺と同じ診療所で働く看護師だ。それに、あの論文は俺が自分の実績をもとに書いたものなんだ。盗んでなんかいない。あの田舎の看護師とか、お前にお似合いじゃん。でもな、口でそう言ったところで、不正した事実しかないだろ？お前が天才とか言われてたのも、他人の実績を盗みまくったからじゃないのか？俺が天才かどうかはわからない。けれど、俺は実績を盗むために医者になったんじゃない。人を救うために医者になったんだ。さらに中井が口を開こうとした、その時。やあ、待たせたね。院長が院長室へと入ってきた。中井は舌打ちして、森川先生を睨みつけると、元の場所へと戻った。私と森川先生も、その向かいの席へと座る。院長が席に着くのを見届けると、私が口を開く。本日、皆様にお集まりいただいたのは、森川先生の無実を証明するためです。私の言葉に、中井親子が笑い出した。小娘が何を言い出すのかといったところだろう。そんな様子に臆することもなく、私は続ける。森川先生が実績の横取りをしていると判断したその時の状況を、もう一度説明してもらえますか？笑いながらも、茶番に付き合ってやろうという風な中井部長が話し始める。息子の陽介と仲のいい医師が書いた論文と、森川先生の書いた論文が、ほぼ同じものであると知ったんだ。調べたところ、論文の元になっている症例を持つ患者を見ていたのは、森川先生ではなく、その医師だったんだ。他にも、森川先生がその医師のデスクを漁っていたところを目撃したという話もあるんだよ。それで、森川先生が無実だとどう証明するのかな？中井部長が話す間、中井はずっと森川先生を見ながら、ニヤニヤとした嫌な笑みを浮かべていた。森川先生はというと、じっと目の前のテーブルを見つめているようだった。森川先生がデスクで漁っていたというのを目撃したのは誰ですか？私がそう言うと、若手医師の何人かが顔を見合わせて、一人が、私です、と手を挙げた。その時の状況を詳しくお願いできますか？森川先生がなぜか他人のデスクを漁っていたので、おかしいと思ったのを覚えています。それはいつのことですか？昔のことなので、詳しくは。若手医師が言葉を濁すと、私は持ってきた書類をバサッと机に置いた。これは該当する医師部屋の入退館記録です。この病院では、医師の部屋などは ID カードをかざさないと扉が開かない仕組みである。そのかざされた記録がこれで、ID の番号と登録された名前に日時が記載されていた。小娘がなぜこんなものをと医師たちは驚いているが、私は続ける。これに森川先生の名前はありません。他の人が開けたところに一緒に入れば記録には残りませんが、ここに書かれた人たちに森川先生のことを聞きましたが、誰も見たという人はいません。監視カメラの映像まで残っていないのが残念ですが、何か言い訳をと若手医師が口を開こうとしたところに、院長がすかさず声をかける。もし虚偽の発言をしているとなれば、それ相応の処罰が待っているが、よろしいかな？院長の言葉に若手医師が青い顔をして黙り込む。そこにすかさず中井部長が話し出す。だとしても、森川先生がしていないとも言い切れないのでは？他人の ID を盗めば、この記録に残さずに入ることもできましょう。中井部長の言う通り、言ったということを証明できないように、
言っていないことも証明できない。監視カメラの映像が残っていればいいのだろうが、保存期間を過ぎてしまっているため、当時の映像は破棄されてしまっている。無実の証明というのはこれだけですかな。中井部長がにやりと笑いながら私を見下す。その時、院長室の戸がノックされ、壮年の医師が入ってきた。それは森川先生の論文が自分の論文だと言い張った医師だ。壮年医師はうつむいたまま青い顔をしている。それを見た中井親子も若手医師も固まってしまった。実はね、私の病院に勤める医師からとても良い論文が出たと思い、話を聞いてみたんだが、全く議論にならなくてね。どういうことか説明してもらえるかな。はい。中井部長から森川先生の論文を私の論文として発表してほしいと言われ、裏でお金も受け取りました。そう叫ぶと、壮年医師はその場で土下座をした。土下座をしたまま懺悔のように、次々と驚きの事実を言葉にしていく。カルテの主治医については、中井部長が管理者権限を使用して書き換えました。実際の論文については、中井先生の手引きで、私が森川先生のパソコンから抜き取りました。壮年医師の暴露により、中井部長は顔面蒼白となり、壮年医師に対して、お前のことなど知らんと叫ぶ。院長、これは誰かに仕組まれたのです。私は知りません。最初に仕組んだ奴が何を言っているのかと思うが、この後に及んでも中井部長は認めないらしい。そこで私は録音機を取り出し、とある電話の通話記録を再生した。録音機から中井と若手医師の会話が流れ出す。森川のやつ、ちょっとできるからって調子に乗ってるんだよ。お前は森川が怪しいことしてたって適当に言っといてくれ。そんなことしてバレたりしません？大丈夫だって。親父がいい感じに森川のやつをどうにかしてくれるんだから。お前だって気に入らないって言ってたじゃん。それはそうですけど。それじゃ、しっかりやれよ。こんな会話が流れ、中井が顔を真っ青にして、パクパクと口を動かしている。そんな中井に、同じような顔色の中井部長が詰め寄る。お前、電話は気をつけろとあれだけ言っただろ。だって、通話の録音はまだ実施されてないって。電話の録音については、先んじて一部を試験的に実施していた。これがうまくいけば全てに実施するつもりだが、こうして証拠も取れたことだし、おおむね良さそうだな。言い逃れできなくなった中井が、なぜか私に対して食ってかかってきた。お前がなんでこんなもん持ってんだよ。お前こそ俺らをはめようとしてんじゃねえのか。すると、院長は中井を一喝した。この子は私の娘だ。娘に言われて森川くんの件を調べ直したのは私だ。嘘。最初から院長に疑われていたのだとわかり、若手医師たちは我先にと、中井に言われてやっただけです。中井部長から脅されて、などと言い出す。仲間だと思っていた若手医師たちに見限られ、中井は呆然としている。中井が父親の中井部長に助けを求めるような視線を向けるも、中井部長も終わりだと悟ったのか、うつむいたまま、うつろに地面のどこかを眺めていた。娘の件がなくとも、論文の話を聞いた時の違和感を調べ直そうとは思っていたがな。私が父である院長に電話をかけ、説明した際に、すぐさま理解が得られたのはそういうことだったらしい。もしかしたら、私が何かしなくとも、森川先生の無実は証明されていたのかもしれない。父親が院長やってんのに、なんでお前はあの田舎で看護師してんだよ。私はあなたのように、親の力で何とかしようなんて思いません。ただ、人事異動の決定に従っただけです。はあ？お前バカじゃねえの？バカはあなたでしょ？
森川先生に嫉妬して、自分が努力するのではなく、父親の権力使って蹴落とすとか、最低です。まだ何か言いたそうな中井に対して、委員長が声をかける。中井くん、森川先生がいなくなってから、君自身は成長できたのかな？委員長の言葉に中井が押し黙る。森川くんがいなくなって、逆にクレームが増えていたね。あの横暴な意志はなんだ？元の森川先生に戻してくれ、とね。気に入らない他人を蹴落として自分が上に行ったとしても、自分が成長しているわけではない。我々は医者だ。医者は患者を救うものだ。何か来そうなら、その救う数にすべきだ。いかに努力を重ねて成長していくかでしか、多くの患者を救えるようにはならないよ。そのことを、君はもう一度考え直しなさい。委員長の言葉に、中井親子がどう思ったかはわからない。ただ、一緒にこの話を聞いている医師たちの中に考えを改めてくれる人がいればいいと私は考えてしまうのだった。その後、今回の不正に関わった医師たちはそれなりの処罰を受けたようだ。中井部長については特に重く、部長職を解かれた上で左遷された。中井と壮年医師や取り巻きの若手医師たちもそれぞれ違う場所へと左遷されたようだ。父親の権力もなくなり、勤務地も別々となった中井は、これから自分の力のみでやっていくことになるだろう。森川先生は無事に無実と証明され、元の病院へと戻ることとなった。最後の診察日を終え、診療所を去る森川先生が、最後に私へお礼を言ってくれた。相原さん、ありがとう。中井の件があって人間不信になりかけていたけど、また頑張れそうだよ。中井に対しても最低ですってはっきり言ってくれてスカッとしたし、嬉しかった。そう言って笑う森川先生は、最初に田舎に来た時に比べて随分と明るくなったと思う。ヨレヨレだった白衣も、今はビシッと決めている。あの時は自暴自棄になっており、洗濯などもおろそかになっていたのだろう。そして、森川先生を見送った数年後、なんと私も森川先生と同じ病院への異動が決まった。森川先生はあの後、無事に論文も提出できたようで、名誉を挽回し、元の天才外科医として名声を得て、今も頑張っている。私は森川先生と同じ外科に配属され、話すことも多くなったのだが、論文やその他のことで、院長との議論が盛んに行われていると聞くと、私も嬉しくなる。私はこれからも努力を重ね、医療従事者として、多くの患者をサポートしていけるよう、日々頑張りたいと思う。ご視聴ありがとうございました。今回のお話はいかがでしたか？登場人物への共感メッセージやご意見お待ちしています。似たような経験をされた方がいらっしゃいましたら、ぜひコメントでお聞かせください。次回以降の動画の参考にさせていただきます。下のチャンネル登録ボタンからチャンネル登録もお待ちしています。それではまた次の動画でお会いしましょう。